皆さんはじめまして、スーパーマリオ RPG 大好きお兄さんメシでございます。現在24歳の独身男でございます。今まで YouTube では、ちょこちょこ動画を上げてきたんですが、今日のこの自己紹介動画から本腰を入れてちょっと、YouTube 頑張っていきたいと思っていますので、どうぞよろしくお願いいたします。このチャンネルはですね、主に何をやるかと申しますと、有名な、スーパーファミコンのソフトでありますスーパーマリオ RPG の、新たな面白さを見つけるためにですね、改造をしたり、その解析結果などを披露したりだとか、それを活用してまた新たな面白さを見つけるためが一つですね。さらには他のスーパーファミコンのソフトの、改造などもやっていきたいと思っていますし、とにかく誰もがやらないようなことを率先してやっていこうと、そういうチャンネルにしていきたいと思っております。いつかスーパーファミコンのプログラミングとかもちょっとお話ししたいですね。やっぱこう誰もやってないことをコンテンツにするして、あのワイワイ盛り上がりたいんですよね。あ、違う、あのそういえば自分の経歴言ってませんでしたね。私の名前、スーパーマリオ RPG 大好きお兄さんメシという名前で、結構長ったらしい名前でね、活動させていただいてるんですが、その前は、ニコニコ動画の方で、ゲーム実況者メシとしていろいろ実況とか、投稿していました。過去に海外版のスーパーマリオ RPG の改造版っていうのを、ちょっとニコニコ動画に上げさせていただいて、その総再生数が、約30万ぐらいね、あの伸びたんですけども、今その動画全部なくなっちゃったんですけどそういう功績がありまして、功績って言っていいのかなで、今年の2月の頭くらいかなに、ノートという、記事投稿サイトがありまして、そちらの方で、スーパーマリオ RPG 大好きお兄さんメシとして、華々しくデビューしました。そこでは、スーパーマリオ RPG の、結構あらゆる記事を投稿させていただいてるんですね。なんでぜひ興味がある方はその記事もよろしくお願いいたします。多分概要欄に貼ってありますのでお願いいたします。カミカミだね、申し訳ない。カンペ用意してんだけどね、初めてだからこういうの許してください。いつかはゲーム実況動画とかもこの動画で、あのこのチャンネルで上げたいですね。あ、いやちょっと待って、ゲーム実況動画だったらサブチャンネル作りますわその時は予定はまだないですけどそういう時が来たら、あのサブチャンネル、解説しますっていう風に、言いたいと思います。まずはこのチャンネルで、スーパーマリオ RPG の改造の動画とかを、たくさん投稿していきたいと思っています。のでぜひぜひ、スーパーマリオ RPG が大好きなあなた、そして改造ゲームが好きなあなた、そしてスーパーファミコンのゲームをこよなく愛しているあなたにチャンネル登録していただきたいと思っています。最初はね、不慣れで、動画更新頻度というものが、遅くなってしまうところがあるとは思うんですけども、そこは温かく見守っていただければ幸いでございます。まだ投稿の、ペースとかは考えていないので、近日中に、いろいろ報告したいと思います。ということで今日はこの辺で締めたいと思います。ぜひともグッドボタンかバッドボタン、どちらか押してください。僕のチャンネルでは再生数イコールグッドボタンバッドボタンの足した数になるべく近い数字にしたいんですよ。なのでこの動画を見てる、このチャンネルの動画を見ている人たちは、ぜひともグッドボタンかバッドボタン、どちらか押してください。投票よろしくお願いいたします。あとチャンネル登録も忘れなくよろしくお願いいたします。本日もご視聴ありがとうございました。バイバーイ。